いで遠慮です。この度はこのような本当に素晴らしい賞をいただき本当にありがとうございます。遠慮っ子一同、もう一度こうしてこのステージに上がることができ、演舞が披露できることを本当に嬉しく思っております。思えばこうしたなかなか催し事が厳しい状況の中で、こうして小岩祭りが実際に行われることに尽力された、本当に運営の皆様であったり、小岩祭りのこの学生委員会の皆様であったり、それだけでなくて参加してくださった多くのチームの方々、そして今ご覧になっている観客の方々、本当に全員のおかげでこうした小岩祭り、できたと本当に心から実感しております。そうした感謝の気持ちを胸に、今から最後にもう一度エンヌダービー2022を精一杯全力で披露させていただきます。どうぞよろしくお願いします。その夢の一歩を踏み出します。一番人気の馬が勝つのか、はたまた波乱の大展開か。さあ、まもなく発走です。エンヌインパクトが勝利し、会場が赤一色に染まります。